日本の最大のストロングポイントっていうのはチームワークなんですけど、でもそれはもうそんなことはもう生まれ持って持ってる能力なので僕ら。そうですね、僕ももう少し、このチームでプレーしたかったという思いが強いので、正直やっぱり達成感というよりは